で生まれた小さな渦が巨大な台風へと成長する驚くべき過程。台風の発生には海水温が26度以上という暖かい海面が不可欠だ。さらに大気の状態が不安定で上空に寒気が流れ込むことも重要な条件となる。これらの条件が揃うと海面から大量の水蒸気が上昇し、エネルギーを蓄えながら渦を巻いていく。台風は通常赤道付近から北上し、日本を含む東アジアや東南アジアの沿岸地域に被害をもたらす。特に島国や半島では強風や豪雨、洪潮による甚大な被害が発生しやすい。内陸部でも河川の氾濫や土砂災害のリスクが高まり、広範囲に影響を及ぼすのだ。